巨人3連敗で日本シリーズ逃す雄心監督最終試合に。2018マツダクライマックスシリーズ世最終 S 第3戦広島 5-1 巨人19日マツダスタジアム。日本シリーズ進出に土地がない巨人はセリーグ王者の広島に3連敗。5年連続で日本シリーズ進出を逃し退任を発表している高橋雄心監督にとって最終試合となった。2回メヒアと野間の連続二塁打で先制され5回までに5点を失った巨人。先発久野里に5回まで無安打と抑えられていたが6回に切り崩しマギーの敵地打でようやく1点。しかし追加点に結びつかなかった。5回終了後には20日の予告先発として菅野が発表されたが CS 第1ステージでヤクルト相手にノーヒットノーランを達成したエースにつなぐことができなかった。試合後、高橋監督は LINE と左翼スタンドの巨人ファンに挨拶。戻ってくると本塁上で広島尾形監督とかっちり握手を交わし言葉を交わした。スタンドから吉野部コールが起こる中手を挙げて声援に応えた。